じます。我が命に従い、その姿を表せ。荒ぶる闘火舞い吹雪け。果たす。こしゃくな。こしゃくな。貴様。
ボーゼル様。癒しの力よ。これで終わりだ。かの者の剣となれ。まだだ、まだ足りん。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。
の者の剣となれ。また強くなっちまったな。思い通りにはさせない。やるわね。ボーゼル、ボーゼル、どうした？まさか。毒だと。ボーゼル！無茶です、レディン殿。わかっている。ならば、ボーゼル様が、どうす。黙りな。ボーゼル。レディン殿、私は、王子の御心のままに。ちょっとやりすぎてしまったかしら。暗殺されたボーゼルの仮面と理想を受け継ぎ、